イーフト大人気セパハンスカットのこの崩し方がマジで強いので紹介。やり方は簡単。まずフォワードへつけて落とす。それをサイドの裏へスルーパス。これをソンフミン。この攻め方はマジで強い。ソンフミン。サイドバックが食いついてないときはこんな感じでドリブルでいけば崩せ。